朝鮮で生まれて日本で育った。僕はどもらないように喋るために自分が絶対にどもりそうもない言葉を選びたいし、それをいろいろ組み合わせて本当に言いたかったことと別のことを言ってしまうことがよくある。小学校の頃、教科書の五章に心に太陽を持てというのがありました。心にと言えなくてと繰り返して鶏とあだ名がつけられた。十畳の畳の上での腹式呼吸をやりすぎて医者に担ぎ込まれたこともあった。歌を歌うとどもりが治ると言われて函館の人を百遍歌った。だがどもることもそうではないでしょうか。昇る朝日はビルとの間でともにベートーベンの運命交響曲はダダダダーンとともに、ベトナムの平和は焦土の上でともに、熊ともにの不幸者、朝鮮海峡はともにの国境線、見たか、秩序と福祉は滑らかだが日はともに、心はともに、あらゆる反抗はともに、ともに、ともにながら叫ぶなということ、僕は恥ずかしくともにである。だから、灯からこそ自分の言葉を自分の口の中で噛み締めることができるのだ。